はい、こんにちは、レトスの小野です。5月26日の3本に入る前にアドバイスをさせていただきます。辛いのは頑張っている証拠。合格するためには誰もが通る道なんですね。頑張っているからこそ辛いと思えるんですね。頑張っていなければ辛いとも思わないんですね。辛いなぁと思っているのであれば踏ん張り時です。私もまた弊社の受講者様も辛い時は経験しています。それを乗り越えたから合格までたどり着けるんです。諦めずに頑張っていきましょう。それでは本日の3問です。主たる債務者が債務を承認すると連帯保証人の債務の事項は更新する、丸か×か。この問題考えたい方は動画一旦ストップしていただいて、この動画の下の概要欄から問題文ご確認ください。答えは丸ですね。主たる債務者が債務を承認すると主たる債務者の事項は更新します。それに伴って連帯保証人の債務の事項も更新します。これは非常に重要な問題です。主たる債務者に生じた事由はすべて保証人、連帯保証人に影響を与えます。これを絶対項と言います。つまり主たる債務者が債務を承認すると主たる債務者だけじゃなくて連帯保証人の事項も更新します。この問題は覚えるというよりも理解すべき問題です。単に答えられるだけではなくて、主たる債務者が債務を承認すると連帯保証人の債務の事項は更新する、これどういうことを言ってるかまで理解をしましょう。そうすることで初めて実力が上がってきます。で、今回のこの理解すべき点については短期講座で解説させていただきますので、短期講座の受講者様は受講者専用のメルマガから内容をご確認ください。で、問い2です。宅建業者 B 社の使用人であって、B 社の宅建業を行う支店の代表者が、刑法第222条脅迫の罪により、罰金刑に処せられたとしても、B 社の免許は取り消されることはない、丸か×かという問題です。答え×ですね。支店の代表者っていうのは、政令で定める使用人、政令使用人です。政令使用人が脅迫罪により罰金刑を受けたということは、この結核の政令使用人を持つ B 社も結核になります。したがって B 社の免許は取り消されます。だから×なんですね。で、実はこの免許の基準には答えを導くプロセスっていうのがあるんですね。で、このプロセスを知れば免許の基準で間違うことはなくなります。そしてこの問題はこのプロセスに加えて4つのことを学べるんですね。で、言い換えるとこの問題が分かれば免許の基準の問題の非常に多くの部分を学ぶことができます。まあ、これが効率的な勉強法の真髄と言っても過言ではないんですね。で、この真髄をあなたにも実践していただいて短期間で実力をつけていただきたいと思っております。で、受講者様については受講者専用のメルマガでその旨解説しておりますのでご確認いただければと思います。まだ短期講座を受講されていない方はぜひ短期講座をご検討ください。短期間で実力を上げて今年一緒に合格を喜びましょう。短期講座についてはこの動画の下の概要欄に URL 貼っておきますので、そちらからぜひご確認ください。で、問3です。都道府県が都市計画を決定する場合、必ずしも国土交通大臣と協議し同意を得る必要はない、丸か×かという問題です。答えは丸ですね。都道府県が都市計画を決定しようとするとき、その都市計画が国の利害に重大な関係がある都市計画の時は、あらかじめ国土交通大臣に協議して同意を得る必要があるんですね。つまり必ずしも大臣と協議して同意を得る必要はないってことなんですよ。これどういうことかって言ったら、大臣と協議して同意が必要なのは国の利害に重大な関係がある場合のみなんですね。つまり重大な関係がないのであれば、この協議とか同意は不要だって話なんです。よって今回の問題は正しいということですね。都道府県が都市計画を決定する場合、必ずしも国土交通大臣と協議し同意を得る必要はないっていうのは正しいですよね。この点は細かいんですけども、ポイントです。ほとんどの方が覚えられていない都市計画区域の指定と都市計画の決定、この手続きの違いは必ず頭に入れておきましょう。短期講座では動画で違いを解説しています。もう5月も終わりに近づいてきてますので、6月からの勉強法ということで、その1、一つ目の動画をお送りさせていただきます。6月からどうやって勉強したらいいのかわからない、そういった方はぜひこちらの動画ご確認ください。今日も最後まで動画ご覧いただきましてありがとうございました。今日も一日頑張っていきましょう。レトスの小野でした。